こんにちは、ザキツカです。今日は広島県にある水分岐森林公園キャンプ場に来てます。結構広めの駐車場がありますね。駐車スペースがあります。公園の駐車スペースですね。で、公園の管理事務所、違うな、休憩所って書いてありますね。休憩スペースとトイレがあります。ここが休憩ゾーンですね。なんか休憩ゾーン広いな。休憩所の右の方の壁にね、トイレがありますね。で、ここの駐車場は朝8時から5時までが空いてて、それ以外は鍵がかかる、門が閉まってしまうのでね、車の出入りができないようになってます。駐車場の近くにはキャンプ場ないんですよ。結構歩いて、公園の真ん中ぐらいまで歩いて行ってキャンプをする感じですね。さて、じゃあテントサイトまで歩きましょう。行きましょう。人間は通れるようになってますんでね、歩いて行けますんで。あれ、結構上り坂になってますね。木陰になってるからね、とても涼しいですけれども、ちょっと距離があるな。しかも上り坂っていうのがね、荷物重いからちょっと休憩しながらゆっくり行かないとね。キャンプ場左、まだ歩くのか。結構遠いな。けど荷物が重い。川の音が聞こえますね。この川の手前なんですよ。ここの下かな。ここの下がテントサイトですね。いやー、疲れたな。なんか上り坂だからさ、すごい遠く感じますね。着きましたね。ここですね。ここがキャンプ場、キャンプサイトになります。そしてかまどと水道、炊事場がありますね。その奥がトイレになってます。かまどと水道がありますね。着きましたね。キャンプ場ですね。結構遠かったな。僕こうやって来ちゃったんですよ。車道、舗装されてないガタガタな道を歩いてくれば15分ぐらいで来れますね。でもね、道が階段とかあるからキャリー付きのクーラーボックスとかを持ってくるのはちょっと厳しいと思いますね。キャリーのクーラーボックスコロコロ引いてくるんだったら車道を来るしかないんですよ。遊歩道だとちょっと細くて階段とかあるから、キャリーを使わないキャンパーの人たちだったらね、リュック背負って登山系の軽装備で来るんだったら全然問題ないんですけどね、早いんですけど、それなりの荷物を持ってくるんだったらやっぱこっちから来ないと無理ですからね。そんな感じです。キャンプ場以外でのキャンプ、火の使用は禁止です。はい、こちらがトイレですね。水洗トイレですね。そしてキャンプサイトの隣が川になってますね。川というか水遊びができる水路を作ってある感じですね。もともと川っていうわけじゃないんでしょうね。水路です。水遊び用の水路を新しく作ってある感じですね。この辺の広場にテント張ってもいいような気がしますね。水辺が近くて
水遊びがしたい人はね、ここにテント張った方がいいと思いますね。すごい冷たくて気持ちいいですね。かなり冷えてます。キンキンに冷えた川です。サンダルとかね、持ってくるとかなり遊べますね。いい感じです。ちょっとした滝っぽいところも作ってありますね。これ結構楽しいです。これバシャバシャするのがね、かなり気分がいいですね。天気も空も近いですしね、かなりすごくいい感じの場所ですね。毛虫が結構多いんでちょっと注意ですね。かぶれちゃいますね、これ触ると。イカですね。今日はイカちょっと1匹だったんですけど分解しちゃいました。イカ焼いてます。イカさばいて焼いてます。今ね、ボディを切るところだね。超いい匂いがする。イカの屋台のイカの匂いがする。焼けたかな。焼けましたね。この辺とかね、そんなにカリカリにしなくてもいいんですよ。イカゲソいただきます。おいしい。てれてれ以上ですね。またね。